イントロの蒸発という公演をやります。大阪は9月4日、5日、6日インディペンデントシアターファーストです。札幌公演が8月に、9日から10ステージあります。そちらも夏休みなので、旅行がてらいらっしゃると札幌の演劇がいろいろ垣間見れることができると思います。やっぱ役者がムキムキ動いたりする、すごく気持ちの悪い作品なんですけど、ただ体感必須のイントロ式エンターテインメントと銘打ってるんですが、これかなり劇場に来てもいただいて、体感してもらうことがまずいいかなと思ってます。その日のお客さんと一緒に、なんか空気が出来上がっていく作品になってますんで、なんかちょっとおかしな空気に、浸れると思っています。これ一応代表作なんで気持ち悪い作品ですけど、ぜひ見にいらしてください。ありがとうございます。